モスト井上です。今回はザナックストラスト公式外野手グラブ、こちらの修理前ですね、アップしていきたいと思います。お持ち込みのグラブっていう形で、ウェブのところがですね、へたってきているので、ウェブの交換依頼、そしてですね、同時にレースの交換依頼ですね、いただきました。当店の在庫の、オーダーウェブっていう形なんですけども、そちらにて交換をご希望っていう形となっております。まだまだですね、お使いできるグラブっていう形で、そしてですね、来年からは高校生っていう形で、それも踏まえてですね、安心できるようなグラブに直していきたいと思っております。またですね、出来上がり次第アップしていきたいと思います。ではこちら以上です。ありがとうございました。